次ここ来るので乗るのは12時5分。そっち戻ってたらいっぱい書いちゃう。そうやな。もう行ってもいいんちゃう。奥にもなんかあったし。あ、いやいや、適当だ。バスして今日とか忘れてる。今11時6分。どっちから行く？あ